アリアに来ました。結構アリアの近くに住んでるんですけど、来るのは3、4ヶ月ぶりで、なんかバインも変わったみたいです。バインのマックスが25やと1000ドルやったのに、今は1500ドルで、変わってから今初めて来るんで、ゲームまたなんか変わったんかな、ちょっとは。行ってきます。はい、私はマックスバインの1500ドルでスタートします。にしてもテーブルのシミやば。はい、一発目はエースキングのスペード。アンダーザガンがリンプ5ドル。アンダーザガンプラスワンがレイズ20ドル。このおじちゃん結構リンプ好きそうな顔してるんですけども、レイズするってことはまあまあいいハンド持ってるんかな。私はスモールブラインドでアウトオブポジション。リンプもいたってことで私は4倍にレイズをしました。3ベット85ドル。ビッグブラインド、アンダーザガンのプレイヤーフォールド。プラスワンのプレイヤーコール、ヘッズアップ。はい、フロップいきます。フロップは3、4、8、クラブが2つ、スペードは1つです。私は2オーバーバックドアフラッシュドロー、ランナーランナーストレートができるハンドなんですけども、いいボードとは言えないですね。私チェック、お相手もチェック。はい、ターンはクイーンのダイヤモンド。私チェック、フラッシュもストレートも不可能になりましたね。ここでお相手が125ドルのベッド。素直にこのポットは諦めます。フォールド。まあ次いいスポットを狙ってがっつり取ります。はい、次はスモールブラインドでキングジャックオフスート。さっきエースキングの時に戦った人が15ドルにレイズ、カットオフのプレイヤーがそれをコール、ボタンのプレイヤーフォールド。はい、リベンジに行きます。私は80ドルに3ベット。ハイジャックのプレイヤーはコール、カットオフフォールド、ヘッズアップ。フロップはキング8点、スペードが2つ、トップペア、悪くないキッカー、バックドアフラッシュドロー、いいんじゃないんすかこれ。私は80ドルのベッド、ポットの半分ぐらい。相手は悩んでます。どうせ弱いキッカーか、ガットショットか、フラッシュドローやろ。相手悩んで悩んでコール。ターンは赤色のジャック。刺身はトップ2ペア、フラッシュドロー、ストレートドローなどたくさんあるので、ここでもベットしていきます。私は260ドルのベット。お相手はまたまたコール。はい、刺身フィッシング中です。はい、リバーいきます。リバーは10のハート。あんまりいいカードじゃないけど、フラッシュもストレートも全部ミスってるし、ここはチェックして相手にブラフさせますってことで、私はチェック。相手はベットしたそうな感じでなんか悩んでます。もう刺身の作戦通りですねこれ、ブラフさせるっていう。結構考えて考えて、彼は400ドルのベット、ポット半分ぐらいのベットサイズやし、私はもちろんコール。ほんなら相手は8ポケのフルハウス。フロップセット、カモにされてたのは刺身の方でした。おじちゃんチップ5ドル、太っ腹。次はビッグブラインドでジャック8のスペード。アンダーザガンがストラドルをしているので、このポットは2-5-10です。カットオフが30ドルにレイズ、ボタンがそれをコール、私もそれをコール、ストラドルの人もコール、フォーウェイ。フロップはエースジャック8、ハートが2つ、私はチェック。するとアンダーザガンのプレイヤーが50ドルのドンクベット、カットオフフォールド、ボタンのプレイヤーがそれをコール。これは最高なチェックレイズシチュエーションですね、知らんけど。ってことで私は225ドルにチェックレイズ。アンダーザガンのプレイヤースナップコール、ボタンの人フォールド、ヘッズアップ。ターンで見たくないのはエースかハート。ターンは5のハート。はあ、私はチェックします。フラッシュもあげるし、エース持ちのエースのハートとか相手のハンドにあるんかな。アンダーザガンはポット半分ぐらいの325ドルをベット。ここではまだフォールドできないので私はコール。相手がスローダウンしてリバーでチェックするかもやし、なんなら私はフルハウスドロー。リバーは黒色のキング、私はもう一度チェックをします。相手はあんまり考えずに500ドルをベット。大きいゲームの時はプレイヤーによってはコールする時があると思うんですけども、バーインに制限があるこういうゲームではあんまりブラフは少ないと思います。
あ、リバーでのブラフって意味です。3回ベットすることはめったにないと思います、2-5 で。なので私はフォールドしました。はい、次もなぜかスモールブラインドです。ジャック10のクラブ、なんと美しいハンドでしょう。ハイジャックのニュープレイヤー、プロみたいな人が20ドルにレイズ。私はスモールブラインドでなかなかいいハンド。私は3ベットする時もあるんですけども、負けすぎて私のスタックは全然ありません。なのでジャストコール。ビッグブラインドもコール、3ウェイ。フロップは 10-9、 スペードが2つ、トリップス完成です。これちょっとやっと勝てるんちゃう。私チェック、ビッグブラインドチェック、ハイジャックもチェック。ターンは3のハート、ハートとスペードのフラッシュドロー、ストレートドローもあるので私は大きめにベットをします。ポットが60ドルに対して私は75ドルのベット。自分がフラッシュドローある時もそれぐらいベットします。ビッグブラインドのプレイヤーコール、ハイジャックフォールド、ヘッズアップ。リバーは8のダイヤモンド。クイーンジャックとかジャック7のハート、スペードとかにはストレートが作られました。とりあえず私はチェック。相手は110ドルのベット、私はコール。ほんなら相手はエース10のダイヤモンドを勝。もともと負けてた。次はカットオフで8ポケ、ハイジャックがリンプ、私は25ドルにレイズ。ボタンスモールブラインドコール、リンプもコール、フォーウェイ。みんなフロップ見たがり。フロップはクイーン3-4レインボー。オーバーカードが1つ落ちてるんですけども、私は様子見でベットしてみます。みんなしょっちゅうコールしててフロップでペアできるなんて、そんなラッキーなことないやろ、めったに。私は75ドルのベット、ボタンがコール、スモールブラインドもコール。何枚クイーンあるんや。ハイジャックフォールド、スリーウェイ。ターンは7のダイヤモンド。スモールブラインドチェック。2人にコールされたら誰がクイーンやるやろうと思って私もチェックします。ギブアップ。ボタンもチェック、リバーへ。リバーは3のダイヤモンド。スモールブラインドチェック。これみんなチェックチェックしたら私の8ポケ勝ってるかも。私チェック、ボタンもチェック、ショーダウン。ボタンがドヤ顔で俺4あるよって言ってエース4をオープン。スモールブラインドはクイーンジャックをオープン。私の8ポケフォールド。次はボタンでキング8のダイヤモンド。ビッグブラインドのプロらしき人がコール、ヘッズアップ。はい、フロップは3-6-9、ダイヤモンドが2つ。刺身はフラッシュドローがつきました。ビッグブラインドはチェック、私は25ドルのベット。相手はコール。ターンは黒色の10。私はフラッシュドローの他にガットショットもつきました。相手はチェック。私は多分ベットすべきなんですけども、この日が負けすぎてポットをあんまり大きくしたくなかったっていうのがあってチェックをしました。リバーは赤色のエースだけどダイヤじゃなくてハートでした。刺身はキングハイ。相手は3か6か9か持ってるんでしょうね、知らんけど。なのでリバーでエースが落ちてブラフするしかないので私は100ドルベットしました。ここで相手は結構悩んでます。これでペア3とかにコールされたらもうポーカーやめますよ。お願いやからフォールドしてください。編集でカットしたんですけども、相手はかなり悩んで最終的にはフォールド。刺身やっとポット獲得。相手の45ドルを取るために150ドル、私はリスクを背負いました。次はテンズポケ、テンポケ。アンダーザガンがリンプ、私はプラスワンで25ドルにレイズ。ミドルポジションコール、リンプもコール、スリーウェイ。にしてもこの右のプレイヤーはリンプばっかりする。フロップはクイーン8にダイヤモンドが2つ。アンダーズガンチェック、私もチェック、ミドルポジションもチェック。ミドルポジションのプレイヤーはクイーン持てたらチェックするようなタイプじゃないので彼はクイーンがないとみなします。ターンは9のスペード。右のアンダーズガンのプレイヤーはいろんなハンドをよくプレイするので8-2ペア9、フラッシュドロー、ストレートドローからバリューを取ろうと思って私はベットをしました。ミドルポジションフォールド、アンダーズガンはコール、ヘッズアップ。リバーはキングのダイヤ、お相手チェック。私もチェックをしました。すると相手はエース6のダイヤモンドを使用。ただの夏。はい、次はビッグブラインドでエース8のクラブ。このポットはストラドルが入ってて2-5-10です。フォールドで回ってきて私は35ドルにレイズ。アンダーザガン、ストラドルの人コール、ヘッズアップ。フロップはエースキング8レインボー。なんとフロップ2ペア、これ勝てるんちゃう。私は50ドルのベット。相手はスナップコール。どうせ弱いエースかガットショットとかそんなんやろ。
ターンは2のスペード。相手にブラフさせようと思って私はチェックをしました。すると相手もすぐにチェック。はい、チェックレイズ失敗。リバーはキング。刺身は3ペアです。これはもう嫌な予感しかないですね。なのでチェック。相手は100ドルのベッド。私はしぶしぶコール。すると相手はキングクイーンをショー。やっぱそうですよね。刺身の3ペアは負けました。ちなみにこのしぶしぶコールは英語でクラインコールって言います。はい、次のハンドはジャックス。カットオフが15ドルにレイズ。私はボタンで50ドルに3ベットをしました。お相手コールヘッズアップ。フロップはエース6、8。クラブが2つ。エースもないし、クラブもないし、絶望的。お相手チェック。私もチェックをしました。ターンはもう1個エース。ターンでもう1枚エースが落ちることで、相手にエース持ってる可能性がちょっと少なくなったかな。やけど刺身はチェックをします。リバーは9のクラブ。相手は3回目のチェック。3回もチェックしたら、私がベストハンド持ってる可能性が高いかな。なので私は5ドルのベッド。刺身ベッドって呼んでます。相手コール。Kings. I have kings too. Kings. Kings. Jack. Nice milky. 相手はキングナインのダイヤモンドでした。Play perfect. Wait till you get to the river and get me $5. Thank you. やっと勝てた。はい、次は右のフロップ見たがりリンプマンがなんと35ドルにレイズ。私は2ポケでコール。こういう相手って何持ってるか分かりやすいから私はセットを作りに行きます。私の左もコール。するとビッグブラインドのプレイヤーがオールイン。はあ、ほんで右のプレイヤーはコール。フォー。あ、You fall or call? Call. Call. He call, she fall. You call, right? Yeah. I fall.I call if you fall. 私はフォールドをします。他の人フォールドで彼らはヘッズアップ。ノーモアクションです。はい、フロップ手に落ちた。ほんまなんなんこれ、アンラッキーすぎるやろ。なんでビッグブラインドオールインする必要があったん。しかも右のプレイヤーキングスやし、知ってたけど。はい、今終わりました。結果負けは1800ドルぐらいかな。結構負けました。2-5で2ペアもあかんし、トリップスもあかんし、何してもあかんかった。また切り替えてやります。